よいしょ。今日はですね、和歌なんか古臭いの、古臭い和歌買いはったなと思うでしょ。いや、安かったんですけど、んで、レンジが安かったんじゃ、軽かったんですよ、めちゃくちゃ。まあ、安いっていうのはあるんですけど、軽かって、すごい。で、しかも、なんか他のやつ、重たくて、どうやったらいいんですかね。2万とかそんなんするかな。ちょっとびっくりして。ね、なんか、あれもあったんですよ、プラスチックのやつとか。まあ、あれでもええかなと思ったんですけど、こっちの方が断然軽かったんで、これにしました。とりあえず開封してみます。いや、もうね、発狂型聞いたとき、店があるんですけど、そこでもう、ここまでハマったんで、いや、若いるなとか思って。で、トレースも、あれ、和歌の人が多かったんですよ。2人ぐらいいてたんですけど、和歌でやってて、で、和歌で、木と木の間を行ってたんですよ、トレースが。で、いやー、ちょっとやばいな、これ、とか思いながら、でも、なんか一応トレースを当てにして行こう思って行ったら、あの定ずっぽはまってやっぱし和歌必要ないのかなとか思いながら、人がいてないところはね。で、八狂片家って基本的にあれなんですよ、小屋が無人になって、しかも誰一人いてなくて、どういうの、簡単なコースがあるんですけど、そこは行くんですね。そこは大丈夫なんですけど、店方面に、河合コースで店方面に行くともう最悪なんですよ。そんな感じです。とりあえず重さ、225g、225g になります。これやっぱ違うかな、木やから。 302g、 なんかすごい差がすごいんですけど、 302g です。こっちが 255g、 50g の差あんの。まあ木のあれやろうな、ほら225やもん。やっぱ木のあれで変わってくるんですね。全部でだから500ちょいやね。ここに引っ掛けると、ここが短いねんな、なかなか引っ掛けられへんねん。んでここにも引っ掛けると、この後ろの輪っか、こっち邪魔やな。でこれをこっち邪魔やな、こうやって入れるんですよ。こういう入れ方してある。どっちでもええと思うねんけど、こういう感じで。でこっちも、こういう感じで、こうやん。いや、20もいかれへんで。
なんでこの人20枚来てんの。あ、ちゃうちゃう、これで。よし、ほんでこれでいけると。これいけるよ。まあ、今だけど、大丈夫かな。まあ、いいか。これいいんじゃん。逃げそうやねんけど、お前。なんかしまいって。滑るかな。よいしょ。なんかあとさ、これであれなんですよ。あ、そうやな。この交差してるの外にやった方がいいですね。書いてないけど、多分これ外ですよ。傷つくの怖いし。無理じゃん。これ意味あるもんね。大丈夫。まあ一応出てることは出てるな。出てることは出てますもん。あ、でもこれ、やっぱあかんやん。こう、こうしたらええんか。なるほど。ここをちょっと出したったらええねんな。こんな感じで。いけそう。あ、でもいけそう。すごいなこれ。和と洋とんで球と芯が入り混じった。でもなんかもう慣れたら簡単。よかったらこれで脱げへんかどうかや。よっしゃ、できた。あ、やべえなこれ。あ、でもいけんね、ほら。わ、すごい、いけるいける。ギリギリ出てるしな。ギリ出てるでしょ。こうギリこうこうこうかな。こんな感じ。ちょっとギリ出てる。ただ気をつけないといけないが、あれやんね、そのやっぱし紐にダメージは来る可能性はあるから、ちゃんと見てやらんと。いきますよ、ほら。お、すげえ、いけんねや。すげえな。こんな感じです。いけました。以上、ドローン空撮旅人の時でした。グッド呼び、チャンネル登録、よろしくお願いします。これすごいな。ドローン空撮旅人は、観光旅行の絶景のドローン空撮、キャンプや登山の癒しの風景や、ギア、道具などの動画を上げていきますので、よければグッド呼び、チャンネル登録、呼び人登録、よろしくお願いいたします。